仕事上がりなんで、ちょっとカバンもリュックも重たくて書類だらけで、よし、こっから大丈夫だな。反対側はこんな感じです。ほんで、あれが陸系統ホース島ですね。お金持ちの島お金持ちの島ホース。あ、ここまで来るとさすがに見えやすいんじゃないか。もうちょっと近づこう近づこう。アイルランドはカトリック、キリスト教のカトリック宗、なんていうんだ、カトリック派派でいいのかな。とても敬虔なカトリック教徒として、有名なんですよね。こういう、やっぱりキリスト様よねこれね。すげえ、こういうの作っちゃうんだよな。感覚がやっぱりヨーロッパって感じだな。大仏様をこういう風にっていう風に思わないもんな。台の方が高いぜっていう。あ、止まろう。 あれひょっとして頭のとこ LED ライトになってます、光るのかな。あ、そして、あれはカモメの糞だな。カモメの糞にやられてますね。やっぱりやられてますね。大仏もキリストも校長先生の像も、ありとあらゆる銅像は鳥のうんこに悩まされるんですね。ここ入っていいのかちょっと判断がつかないんで、あ、やっぱりライトアップされてますね。こっち、よいしょ。あ、もうダメだな、危ねえな。こんな風に、あの、なんていうの、本当に石ですよね。テトラポットじゃなくて石のまま堤防がずっと、もう水没する堤防がつながって、最初はね、あの辺で釣りできるんじゃないかなと思ってたんですけど、これはとても無理ですね。水が満ちてきたらあっという間でしょう、おそらくですけど。この辺ね、潮の流れめちゃくちゃ速いんで、あんまりこう、なんていうんですか、うっかりああいう、水際行こうなんて考えない方がいいと思います。ものすごい勢いで水上がってきちゃうんで、干満の差はね相当激しいですよ。アイルランドダブリンの周りは瀬戸内海みたいな感じで、ダブリンキャナルでいいのか、なんだっけな、かなり狭くなってるんで、イギリスとの境目で、あっという間に、うお、すげえすげえ色、すげえ、あっという間に水が上がってきちゃうんで、多分だけど3メーター以上差があるんじゃないかな。なんで下手に上がるととってもとっても危ないです。で、水の流れも相当なもんですね。そうか、これ見てる人はバイクで来てる人の方が多いのかな。釣りの人もいっぱいいると思うんですけど、もともと釣りでしたからね、僕ね、ブログとかがね、鉛でできた偽物のお魚をですね、こう海の中にポーンと放り込んで、で動かすんですよ。そうすると
小魚と勘違いした魚が、大きい魚がパクっていう、そういうルアーっていう擬似餌を使った釣り方があるんですけど、中でも特にそれがもう本当に鉛の塊で、もう浮くことすらない、もうただ沈むだけ、もうひたすら引っ張ってないと地面ついちゃうよみたいな、海底ついちゃうよみたいなやつをジギングっていうんですよ。その鉛の塊のお魚のことをジグっていうので、そのジギングを 40g、 40g って言って、そうだな、後で調べよう。 40g のものこの辺に、この辺並べます、後で。 40g ぐらいのものを、海の中にポーンと放り込むわけですね、竿を使って。ほんで引っ張るんですけど、ちょっとするとまずもう真正面に投げたはずなのに、もう右端に、ものの1分も経たずに右端に行っちゃうとか、ちょっと高台からやってたりすると鉛が地面につかない、要するに鉛が潮流で引っ張られて糸がピーンと張って下に落ちないなんてことが、あらかわいいなんていうことが起きうるんですよね。はあ、すげえ綺麗だな、めっちゃくちゃ綺麗だな、写真撮ろうか。何も知らない外国の方がこう夏のね暑い時期にポーンと海に飛び込んで、ほんでどっか流されちゃったよっていうのはたまに聞きます、たまに聞きますね。なんで基本、まあどっちにしろ海に入るには、僕ら日本人には寒すぎるんで、寒いですから。今もだって俺今何着てる？セーターでしょ？とっくりセーターでしょ？薄手ですけど、なんかヒートテックでしょ？でコートでしょ？なめて雪山行った時と同じ格好ですよ。寒いですもん。見えるかな？息白いんですよ。なんでできることなら、水に入ることは、まあ、しない方が、ダブリン近郊では入らない方がいい。そしてまあどっちにしろうちらには寒すぎちゃって入らないかなっていう、そういう感じです。こっち側のね、草っぱら、これも歩けるんですよね。結構楽しかったかな、以前来た時は。あ、いよいよもう色が、いよいよもう色がすげえな。ちょっと一休みしますかね。先にバイクを確認するか。なんか鍵の話聞いてたら心配になっちゃった。確かにああいう車止め、ゲートの、ゲートをこうすり抜けたところで止めておけば、まあ多少安心感ありますけど、えっちらおっちら運ばないとだから。でもゲートよりもあれですね、向こうだと確かになんかちょっとした軽トラみたいなやつで乗り付けて、僕のバイクなんて簡単に持ち上げて盗まれちゃうから、やっぱり鍵は持ち歩かないとダメかな。めんどくさいから嫌なんだよな。見えるかな。息白いんですよ。てか寒いな。帰り思ったより寒くなるな。よし、さっさとちょろっと休んで帰りましょう。
なんか いっぱい喋っちゃいましたね。ご視聴ありがとうございます。ありがとうございました。パパ先生だでした。前回の動画と一緒で多分この後にもゾロゾロ喋ったりすると思いますが、はい、一応これで締めということで、お疲れ様でした。これあれやっぱりあれなのかな、チャンネル登録よろしくお願いしますとかなんか言った方がYouTuber っぽいんだろうか。もしよかったらお願いします。やっぱね、嬉しいですからね。それは嬉しいです。それは嬉しいですよ。それは嬉しいに決まって、そう、承認欲求がない人がさ、こんなことするわけないんだから。承認欲求もりもりですよ、もう。もりもりですよ。アッターバイクよかった。よかった。よし。はぁ、ちょっと休憩したら、一服したら、帰りましょう。ちょっと景色見ながらね。どっか座れるとこないかな。どこでもいいんだよな。ああ。ああ、あそこいいな。あそこにしよう、あそこにしよう。ここにしよう。なんか犬のうんことか落ちてそうだよ。まあ大丈夫だろう。ね、これこれ。これでいいっしょ。よっとこしょ、よっとこしょとか言っちゃうんだから俺もじじになったよな、ほんとな。お疲れ様です。あとはもう帰るだけですね。寒い寒い。